生家庭さんなんだね。キャンバス。浅井家庭といえば、ラップは怖がる、怖がる。サランラップは。サランラップがだから、じいさんばあさんからしたら、最初に見たラップがサランラップですから、いまだにサランラップ取ってっていう人多いよね。だけど、あの浅井家庭さんのものですからね。だからクレラップもボリラップもあるでしょ。うまいね。それあれ、ラップ。ラップでラップと勘違いそうだから、あれも食品保存用ラップということですね。でジップロックは、どう言い換えましょうか。旭化成の商品以外はジッパー付きの冷凍保存袋冷凍保存袋ジッパー付きの冷凍保存袋ちょっと美穂子、そこにあるジッパー付きの冷凍保存袋取ってどれってなるわもうでも、でもこれ正しくない？まあね。ジッパー付きの冷凍保存袋、あれだよね。ジッパーはいいの？おっと、今日は、ジッパー。今日は耐えてるね。耐えた。ジップロックの上に、これ我々がね、うん、冒頭で、うん、ジッパーは一般商品。うん、へぇー。元は違ったかもしれません。はい、あれを発明した人が誰かいて、うん、権利を持ってたかもしれないけど権利を放棄することがあり得るので途中から、あら一般名になっていいっていう風に、だからジッパーは一般名し、うん、一般商品名今日冴えてるね、ほら、おいしゃこれ来週も曖昧食べてるけどそうですね、はい、コップかーん車を高く売りたい方、車高